今回はレゴで南京錠を作ってみました。周りはこんな感じです。では早速やっていきましょう。ここを初めは開きません。でここを開けるとこう2つ穴があります。傾けるとこれ1個ロックが外れて鍵が出てきます。でもまだ開きません。ここにキーを入れて上にスライドします。今こんな感じです。そうすると開きます。でもう鍵は抜いて OK です。でこういうストラップ的なもの、これもレゴです。これを入れてまた入れます。でもまだロックはかかっていません。ロックをかけるにはこれを下げるとロックがかかります。で戻すときはこれを入れて蓋を閉めます。まだキーは外に出ています。真ん中を押すとここが開いてここに鍵が収納できます。次解説編も見てください。最後まで見てくれてありがとうございました。